どうも石井です。今回はロボット掃除機開発していきます。で電池盛ります。じゃあですね。いきます。電池は炭酸3つですね。カッターがあるね。500円とは思えない。これ500円作るスルンバースルーアベ時代。はい、こちらです。見えないかもしれない。これは貼るスペア16箇所。ニシーロやとニシーロ本体ですね。これ ASMR でこれちょっと壊れちゃうかもしれないけど、これ落としてんですよ、一緒。おお、すごい。意外と軽いですね。あ、これが車輪。へえ。すごい。監視されたか。大丈夫か。多分塗ります。こういう感じです。2番手。本当にこれで500円なのかって。なんかもう、2万ぐらいしてるイメージあるからね。3万とか、そう、ロボットそういう。500円ってすごいですね。500円の時代だよね。ロボットそうですよ。10年前じゃありえない。5年前とかじゃありえない。はい。失礼します。あれこれあ、いたいた。はい、3本ですね。はい、ここに3本入れます。1本赤ったらお願いします。あら、はい。
んなに勝てん、そんなに勝てんだけど。ね、あれです。大変だよ、はい。何度見てるかそうですね、安くて。最高面白いです。これすあ、これだ。あ、動いた。あ、そう。ああ、動きました、今。こっちこだと思うけど。で、あ、こっちか。本当はね、どこに探すの？どこにするの？あ、そう。あ、そういうの。これ、にしろやと、にしろ、にしろやと、にしろ、住居化するの。あ、ピンセットで入るか。じゃくっついちゃう。あ、でもいいのかも。もう大丈夫かったわ。でも売ってます。便利で面白いです。マジ。あ、くっついちゃうよ。じゃあ、うん。重要干渉って結構ね。食洗機とか作ってくれないかな。ダイソーで売れないかな。うわ、待って、これ反対いいのか。
水源発散だ。あ、水源発散だ。これさ、どこ、うん。まあこういう感じですね。入ってます。あれ、なんか人の顔見てる。大変だよさ。あれ、16個さ、あ、はい、あと1枚ですね。こうですね。あんまね、指吹いちゃうとね、ジャグ探しちゃう。まあ、使ってるから少しいいけど。はい、全部貼れました。あとこのクリーンシート貼り付けも貼ります。
まあ500円手に入るもん。本当に顔見て、なんか本当顔ですね。これをどう貼るんだ。あ、そうどうか。足回りに。OK。どうですか、これ試しますか。いきます。おお、すごい。ボタン音はうるさいな。こっちやめて。こっちやめて。なんか自動運転考えてる。ボールみたいな。有効みたいな。みんな人が掃除してあげる。はい。まだ出てない。